1番2番6番4番3番5番の台形、一般戦競争第3レーススタートいたしました。センター勢がわずかに好スタートを切っています。さあ4コースから4号艇の島田が絞っていこうかという体勢でまくっていこうかという体勢ですが、内2号艇が応戦、しかし内側のから1号艇6号艇が立て直してバックストレッチ向こう上面、若干ターンが膨れながらもまくりきりました。4号艇の島田リードの方は2停身ぐらい。2番手追走は6号艇の高田光が立て直して2番手、3番手1号艇の西橋です。その後でありますが5番3番なお2号艇の平川でありますが転覆を期しております。バックストレッチスタートの方は前提正常、トップは4号艇の島田、2番手追走ですが6号艇の高田光、差がなく1号艇の西橋が追走。上位の体勢は4番6番1番後方3番5番という体勢でありまして、5選手がこれから2周目から1マークの旋回、なお2号艇の平川バックストレッチのところで転覆を期しております。ここで上位の体勢は461の体勢、後方は3番5番という体勢でありまして、各メンバーが自己艇の外側を通過する形、今大型映像の前を通過していきます。4番6番1番後方3番5番、なおこの第3競争2号艇の平川香織は転覆のため失格となっています。1番2番3番4番5番6番です。スタートしました。1コース1号艇の斉藤、2コース2号艇原田、内の両者が好スタートから1周の1マーク、インからまず先手1号艇の斉藤、刺す2号艇の原田、まくり出す3号艇の大沢、内を4号艇滝沢と刺してバックスレッジ、トップ争いは刺した2号艇の原田か、その内から4号艇の滝沢、通った3号艇の大沢と4号艇2号艇3号艇1号艇横並び大混戦。スタートは正常、1周の2マーク、内から先手を取ろうとする4号艇の滝沢、そして2号艇の原田にアクシデントか、やや混戦の2マークうまくかわして先頭、現在構想は3号艇の大沢です。2番手は5号艇の小林、3番手6号艇の池田、そして1号艇の斉藤はエンスト状態でしょうか。3艇が2周の1マークの旋回です。先頭は3号艇の大沢、2番手6号艇の池田、そして3番手は5号艇の小林、スリット裏 365が通過しています。ここでお知らせいたします。2号艇原田妨害のため失格、2号艇の原田は妨害のため失格です。2周の2マーク3艇が通過、そして1号艇の斉藤復帰して2周の1マーク走っておりますが、ここでお知らせいたします。4号艇滝沢は失格、4番は失格となっています。初日の中日新聞東海本社杯、対戦カードは終盤カードに移っていきます。競争水面上第9レース予選特勝を迎えます。なおこのレース1号艇で出場予定でした滝沢義之選手欠場のため5艇立てでの戦いとなります。1番2番3番4番5番6番です。スタートしました2号艇のヤギトップタイミング、1番3番5番あたりが揃った状態で1マークでありますが、最1号艇のクロロ、まずはコーナー先手が2号艇のヤギハルキがまくる、3号艇切り込む、おっとふわっとして1号艇、ここはちょっとバタッとした状態からはいて乗り上げたのは古川か、現在は2番3番4番5番4艇の構造となっている。前提スタート正常、前提スタート正常でした。トップで回った2号艇のヤギ、1号艇の杉山博成、なお残念ながら1号艇なお1号艇6号艇2艇が絡んだ状態、ともに失格に敗れます。1番2番3番4番5番6番でスタートしました。わずかに外にて5号艇6号艇あたりがじわり覗いていますが、あまり差はありません。内側伸び返す1周1マーク、先前の1号艇に2号艇と4号艇握り合って競り合って4号艇アクシデント、内をついて5号艇3号艇でバック側で先頭は押し切って独走、1号艇田中、2番手は5号艇木村颯、その後ろで内から6号艇3号艇2号艇3艇が並んでいます。スタートは正常でした。1周2マークトップ旋回で1号艇田中、続いて小回りしてきた6号艇市川の外を包むように5号艇刺して2号艇3号艇です。お知らせいたします。2号艇の岩井茂は妨害失格となりました。2号艇の岩井が妨害失格、そして煽りを食った形で4号艇被害の河本誠が失格です。角浜市川麻生、
川崎東重富で並んでスタートしていきました。内側4艇が好スタート。1号艇2号艇3号艇4号艇一周1マーク逃げる1号艇角浜に3号艇はまくり差しにチェンジするが波をなぞって失速アクシデントになりました。バック側では押し切った1号艇角浜先頭2番手2号艇市川3番手に4号艇川崎で1番2番4番スタートは正常でした。1周2マークをトップ旋回1号艇角浜2番手後ろから切り返しの4号艇川崎ですが包んでかわして2号艇市川がホーム側です。3号艇の麻生慎介はアクシデントにより1周の1マークバック側で失格となりました。1番2番3番4番5番6番です。スタートしました。1コースからここはちょっと早いスタートが出ています。1周1マークとなります。早いスタートがありまして確定バックストレッチへと移ります。なおファンの皆様にお知らせいたします。1番の岸本はフライング変換欠場でございます。1番岸本はフライング変換欠場です。1番の組に関する投票権はすべて返還となります。お手持ちの投票権はどうぞ大切にお持ちください。1番2番3番6番4番5番です。スタートしました。6艇さほど差がないスタートとなりました。1周1マークしかし早すぎる艇があった模様です。お手持ちの投票権大切にお持ちください。さあバックスレッジ6艇が抜け出しましたがこのレースフライング艇があります。お知らせいたします。5号艇の中亮太はフライング変換欠場です。特賞第9レースを行います。なおこのレースに出走予定でした2号艇杉山正樹選手は病気のため欠場いたします。1番2番3番4番5番6番です。スタートまで2秒1秒。スタートしました。第7レース2号艇3号艇4号艇がわずかに膨らんでいきます。さあ1周1マークの攻防は1番の上を行く2号艇の北川俊博さらに3号艇の小賀小菅が2段できました。5号艇の小賀茂樹がまくり出して旋回です。先頭突き抜けてきた5号艇の小賀茂樹スターター選定正常でした。5コースからのまくり足5号艇の小賀まくった2号艇の北川2番手3番手は競っています。1周2マーク5号艇の小賀2番手2号艇の北川5負担の体型そして3番手争いからは3号艇の小菅文隆単独で浮上してきました。レースはこれから2周目で入ります。2周1マーク5号艇の小賀茂樹がトップ。そして2号艇の北川俊博2番手3番手は3号艇の小菅文隆と回りまして3番手の位置をキープしています。上位の体型は5番2番3番です。外行った6号艇の原田斎一郎が少し定間を縮めてきています。内側に切り返しを図りますか。内に行ったり外に行ったりしながら2周2マーク上位2人は5号艇2号艇とクリア。そして3番手は3号艇の小菅3番手の位置をキープ。内側から6号艇は合わせようとしましたがこれはアクシデントとなりました。3号艇の小菅は3番手をキープしています。なお6号艇の花田斎一郎転覆のため失格となりました。6号艇の花田斎一郎は転覆のため失格です。1番2番3番4番5番6番スタートしました。外に向かって好スタートのスイート体型です。センター3コースは3号艇高倉4コース4号艇池上ですがまずはインコース1号艇の浜崎5号艇の高橋が外を握ってバックスレッジへ入っていきます。さあしかしここは押し切りました。1号艇の浜崎が先頭に立ってリードは3艇身スタートは前艇正常2番手は5号艇の高橋の内側から2号艇金子上がっていきましてさらには3号艇高倉4号艇池上も殺到。1周2マークは2番手混戦ですが3番4番競るところ内をついて2号艇の金子さらには5号艇高橋で直線コースです。先に回った2号艇の金子が現在は
3停止ほど優勢に運んで2番手浮上です。そして5号艇高橋が3番手、上位は1番2番5番となって2周第1ターンマーク旋回です。3番手から5号艇高橋コーナー接近しますが、ここは2号艇の金子は2番手キープ、逆に4番手から3号艇の高倉が足を伸ばしてきて3番手が競り合いと変わっていきます。レースは2周2マークの攻防、先頭1号艇浜崎は5、6停止に抜け出しました。2番手は2号艇の金子が大きくリードして、その後ろは3番手らしい、うち3号艇の高倉がコーナー先に回って5号艇の高橋は一旦引いて差していきますが、後方と接触、ここはアクシデント、5番の高橋にアクシデントです。レースは最終周回に移りました。先頭から 1,2,3 の体型です。最終周回第1ターンマーク攻防です。なおここでお知らせいたします。5号艇の高橋選手は転覆失格となりました。5番の高橋は転覆失格です。なお4号艇池上選手エースト失格となりました。4番の池上エースト失格です。1番2番3番4番6番5番です。スタートしました。1号艇の出村、うちの両者コースアート角から4号艇田代も伸ばしていって、そのままうちの3艇をまくってガインから1号艇の出村抵抗、そしてそこに乗り上げた1艇2艇にアクシデントか。バックストレッチ構想しておりますのは4号艇の田代、そして復帰した5号艇の中島が2番手、3番手3号艇吉村、なおスタートは正常です。1周2マーク、先頭で4号艇の田代、2番手で5号艇の中島、そして3番手で3号艇の吉村となっています。3艇が2周目の直線コースです。ここでお知らせいたします。1号艇出村拓也は妨害失格、1番は妨害失格となっています。2周1マーク、先頭で4号艇田代、2番艇5号艇の中島、3番艇3号艇の吉村、4号さんです。お知らせです。2号艇の鈴木、そして6号艇近藤はアクシデント失格となっています。1番2番3番4番5番6番です。スタートしました。2コース2号艇の内山トップスタート、逆に1号艇秋元は少しスタートへこみ気味、しかしそれでも先前は1号艇の秋元、刺す2号艇の内山、間まくり出して5号艇の小倉でバックスレッチ、差し切った2号艇内山俊介が先頭、リードは4停止、2番艇ですが1号艇秋元若干優勢、もう内から5号艇の小倉、その内から2号艇の二橋、後方は4号艇土昇と3号艇の東本、スタートは正常です。1周の2マーク、2号艇の内山がトップでクリア、2番艇内小回り、6号艇二橋に対して握っていく1号艇の秋元、内をすくって5号艇の小倉、2番艇争いですが1号艇の秋元若干優勢、も内から5号艇の小倉が1号艇秋元との定冠を詰めてくるか、この2艇の間を通って4番手から6号艇の二橋でレース2周の1幕、先頭で2号艇の内山がクリア、2番艇5号艇の小倉を全速かわしていった1号艇の秋元、秋元が2番艇、ここでリードを5停止に取りました。3番艇6号艇の二橋、上位2番1番6番、そこから3停止後方、4番艇は4号艇土昇と5号艇の小倉が横並び、最後方3号艇東本でレース2周の2マーク、先頭2号艇の内山、2番艇1号艇秋元、3番艇は小回りで6号艇の二橋、後方では行って4号艇土昇にアクシデントでしょうか、上位2番1番6番、後方は5号艇3号艇5艇が最終周回の1マークの旋回に向かいます。ここでお知らせいたします。4号艇土昇は失格、4号艇土昇は失格となっています。2日目序盤戦の戦い、続いて迎えますカードおなじみの企画レース第4レースランチタイム戦です。なお3号艇で出場予定でした石塚久弥選手はこのレース欠場、5艇での戦いとなります。
強めの向かい風コンディションでシリーズ2日目レースが続いています。ボートレース浜名湖、続いて迎えます戦いは第8レース予選競争です。なおこのレース2号艇で出場予定でした近藤智隆選手は欠場、5艇立てとなります。1番2番3番助走取り、4番5番6番の進入です。予選競争第8レース、スタートしました。4号艇のタジ、あっとこれは早すぎる。1号艇吉島、それでも先手を取っていく。5号艇の平本、切り込んで突き抜ける。なおただいまのスタート問題があります。残念ながら4号艇の田島類がフライング。4に関する投票権は全て返還されます。1番2番3番4番5番6番です。スタートしました。3番4番5番6番でちょっと警戒でありますが、時間で抵抗十分か。まず1号艇の古川コーナー先手、3号艇の平本正幸、2号艇カット、5号艇後方からは5号艇の木村、4号艇もすくい込む、6号艇もやってくる。先頭インカラ主導権で1号艇の古川正幸、5号艇真ん中をシャープに割った5号艇でありますが、4号艇中村太平の方が伸びてくる。伸びられ気味の5号艇、6号艇インコース、6号艇の佐藤コーナー先手、4号艇冷静に引いて刺してくる。4号艇の中村太平、6号艇佐藤が3番手、外は3号艇の平本正幸、先頭独走態勢、インから申し答えまして速攻撃の1号艇の古川正幸、3号艇平本を4番手からインへ変えていく。4号艇2番手ターンの中村、6号艇外外回した6号艇の佐藤弘明、くるっと内寄り3号艇の平本でありますが、6号艇の佐藤もうまく波のないところを回した。1番4番6番上位を形成であります。陰線主導権を握ります1号艇の古川正幸、4号艇中村に6号艇プレッシャーかける、6号艇の佐藤、あっと3号艇どうした、振り込んでしまった、前を迷った平本、ここまさかの転覆アクシデントか。残念ながらお知らせいたします、3号艇の平本正幸惜しくも転覆アクシデントに敗れます、失格。1番3番3番ダッシュ、4番5番6番です。スタートしました。1号艇の武田のタイミングどうでしょうか。1号艇武田のスタート、ただいま判定中です。お手持ちの投票券ですが大切にお持ちください。バックストレッチ1号艇武田映っていきますが、ただいまのスタートは判定中です。ただいまのスタートは判定中。6号艇木下、外では2号艇の山田、3号艇の手間、その後ろから4号艇の古田、5号艇の山下最高峰、1周2マークへと差し掛かります。ここでお知らせがあります。1号艇の武田フライング変換欠場です。1号艇武田に関する投票権変換払い戻しとなります。ご注意ください。1番2番3番4番6番5番の体型、今スタートしました。1号艇早い、1号艇の井内、現在スタートは審議中、スタート審議中、お手元の投票券大切にお持ちくださいませ。1コース1号艇の井内、早いタイミング、現在スタートは審議中、スタート審議中となっております。ここでお知らせいたします。1号艇の井内はフライング変換欠場、1号艇の井内フライング変換欠場となりました。従いまして1号艇に関する投票すべて変換となりますのでお知らせいたします。山本浩二、井川正人、現場通るダッシュスタート、貝原勇樹、井内正太郎、川崎智成の体型、9レーススタートしました。4角から0台スタートは4号艇のカエラ、伸び返す3号艇の現場ですが、ダッシュも出ていく4号艇のカエラ、まくる1号艇、くるっと運ぶ山本、切り込んでは3号艇の現場、アウト回って5号艇、いいちょっと後方危ない、1号艇にアクシデント発生となりまして、6号艇どうでしょう、エンストでしょうか。先頭は4号艇のカエラ、2番手が3号艇の現場、3番手は5号艇、2号艇接戦、そして6号艇の川崎、再び構想始めました。1号艇山本浩二にアクシデント発生です。一緒にコーナーの世界スタートは正常、トップ世界4号艇のカエラ、2番手が3号艇、現場が回る、3番手は2号艇の井川でスタンド側です。先頭4号艇の貝原、2番手が3号艇の現場、3番手は2号艇の井川、上代計は432、レースは2周目、1マーク自己定デスキを避けての旋回ということになりまして、先頭は4号艇の貝原、2番手が3号艇の現場、3番手は2号艇の井川、上代計432です。ここでお知らせいたします。1号艇の山本浩二、1周1マークにおきまして転覆のため失格となりまして、1番2番3番4番5番6番です。スタートしました。トップスタートは5コース5号艇の山根です。
4号艇はスタートしてから出てきます。そして1号艇も伸び返していき、1号艇が先前、まくりに来た3号艇はここ阻まれた、内側相手4番2番と差し込んでバック側に入りますが、さあここは受け止めて逃げました。1号艇山口剛リード4艇身広げていって、2番手は4号艇池本雄生、その後ろは差がなく2番と6番がやってきます。スタートは正常、日中争いは4号艇が6号艇を抑え込んで回っていく、 V 字はついてきた2号艇、握っていった3号艇でホーム側に帰りますが、2番手は4号艇池本リード少しずつ広げて2艇身、そして3番手は2号艇吉原雄生もアウトコース差がなく3号艇の橋本、さらには6号艇もいまして2番3番6番と間隔わずか、2号艇が3号艇を牽制して回っていって V はついてきた5号艇、バック側に入ったところでは3番手は2号艇です、吉原清人、体型ここで1番4番2番先頭から2番手2番手から3番手は低間隔空いてきました。これから2周の2マーク、3番手は2号艇の吉原ですが、後ろからやってきた5号艇、さらには V 字がついてきた3号艇ですが、ここは5番3番6番もつれている手もありまして、後ろで3番6番が止まってしまいまして、レースはこれから最終周回、先頭は逃げて人気に応えた1号艇山口剛、シリーズ5勝目に向かって3周1マーク、2番手は4号艇池本輝明、3番手は2号艇吉原清人で、上位の体型は1番4番2番です。さあ今6号艇木村は走り始めています。このまま1番4番2番で決まりますと3連単のオッズは14倍ちょうどとなります。ラストターンマークです。トップで1号艇山口剛、2番手は4号艇池本、3番手は2号艇吉原、体型は1番4番2番でまもなくゴールです。第5レース先頭1番ゴールイン、4番ゴールイン、2番ゴールイン、5番ゴールイン、今ラストターンマークから最後の直線コースに入っているのは6号艇木村颯です。ラストで6番ゴールイン、なお3号艇橋本俊光は失格となってしまいました。1番2番3番4番6番5番です。スタートしました。わずかに5、6コースの2人がコーススタートを切っています。6番の大賀が出ていきますが、内側確定、競り合ってちょっと後ろもつれまして1幕手前でアクシデントが出ています。バックストレッチに確定移りまして、スタートは前提正常でした。先頭1番の宇都、そして2番手争いは3人が固まる状況です。1幕手前でアクシデントが出ています。確定が2幕を旋回してホームストレッチガイド移りました。なおこのレース4番の田川が転覆失格、4番の田川転覆失格、また6番の大賀妨害失格です。6番の大賀妨害失格となりました。1番2番3番4番5番6番です。スタートしました。第8レース2コース2号艇の栗山、これはちょっと早いスタートでしょうか。1周1マークの攻防はまず1号艇の熊本が回り、3号艇の古賀茂樹のまくり足が突き抜けていきました。ただいまのスタートにおきましてフライング艇があります。ただいまのスタートはフライング艇があります。お知らせいたします。2号艇の栗山茂弘はフライングのため変換欠場となります。2号艇の栗山茂弘フライングのため変換欠場です。どうぞお気をつけください。1番2番3番4番5番6番スタートしました。インから好スタートは1号艇の中島、4コースからは4号艇竹越、1周1マークですが、インコースから1号艇中島が逃げていきます。外は3号艇手幕、内からは2号艇田辺とバックスイッチに入りますが、ここは押し切りました。1号艇の中島が先頭に立っています。なおスタートは前提正常、スタートは前提正常でした。1周1マークではアクシデント、6号艇マイケルが落水しています。1周2マークから直線コースへ各選手が折り返します。ここでお知らせいたします。6号艇のマイケル田代選手は落水のため失格となりました。1番2番3番4番5番6番です。スタートしました。インコース1号艇の大塚浩二、0台前半トップスタート、3コース3号艇土性、2コースから2号艇中山コースタート、1周の1マーク、2コースから月前切りに2号艇の中山流れていった、インからうまく合わせて回っていった1号艇の大塚浩二、バック側インから押し切った1号艇大塚先頭リード3艇身4艇身、2番艇ですが3号艇の土性、内から4号艇の真島、4号艇3号艇ラップ状態、スタートは正常。1周の2マーク1号艇の大塚がトップでクリア、2番手争い潜り込んでくる6号艇の高橋、外前は4号艇の
真島、そして後方ですが3号艇土性にアクシデントか。直線コース現在は1番4番6番、後方は2号艇そして5号艇5艇が2周目に入ります。ここでお知らせいたします。3号艇土性は失格、3番土性は失格です。前半戦からはピット離れ飛び始めている木村正樹、ただ佐藤大輔も抵抗できる位置にはつけまして、一般戦競争の10レースを迎えています。なおこのカードに上程予定です。3号艇の大谷選手全レース負傷のため欠場変換、1番2番3番4番6番5番3対3で間もなくスタート、2秒1秒、今スタートしていきました。コースタートはインコースから1号艇の中村がトップスタート、出ていくのが2号艇4号艇、この辺りがいいスタート、逃げる1号艇を刺して2号艇の大平、真ん中を攻めて3号艇の加藤で後ろ4番6番5番です。さあバックスレッチャー逃げる1号艇の中村桃香が出てまいりましたが、内から2号艇の大平義明で、さあ1号艇2号艇人気の両者がトップ争い、あとは3号艇4号艇6号艇5号艇、なおスタートは正常でした。ランタンマークのトップ争いは内から突っ張って2号艇外を握って待った1号艇1番2番やり合って、その間隙を3号艇1号艇振り込んで転覆。さあここで先頭はガラッと変わって3号艇が上がってきて加藤、そしてわずかで2号艇4号艇、なお1号艇の中村桃香が失格となっています。1番2番3番4番5番6番3対3の枠なり、3秒2秒1秒、今スタートしていきました。コースタートはインコースからの1号艇2号艇3号艇と内役3艇がいいスタート、まずは逃げる1号艇の飛行坂、握っていた3号艇刺して2号艇の松村で、あとは5番4番6番です。さあバックスリッチャー乗り上げてアクシデントがあって5号艇転覆、先頭1号艇に待った3号艇、なおスタートは正常でした。後ろ4号艇6号艇が並んで、あとは2号艇、なお第3レースは5号艇の後藤隼人が失格となっています。4番1番2番3番5番6番です。スタートしました。わずかに好ダッシュ決めたのは外5号艇梅木、6号艇の下出ですが、センターからは3号艇の杉江を伸ばしてくる。しかし先頭を取るのは4号艇の鈴木、まくってきたのが3号艇の杉江、内をついて後方ちょっともつれがありました。アクシデントです。スタートは正常でした。上位台形は3、4、6です。お知らせいたします。1号艇のトヨタが妨害失格となりました。先頭3号艇杉江、2番手4号艇鈴木、3番手6号艇下出です。1周1マークでアクシデントが起こりました。1号艇トヨタが妨害失格となっています。お知らせいたします。5号艇の梅木啓太、エンストのため失格となりました。1番2番3番ダッシュ4番5番6番です。スタートしました。センター3号艇の片橋いいスタートを切りました。1周1マーク、1号艇の市橋が逃げる、2号艇宇野健太の差し、3号艇片橋まくり出す、バックストレッチ逃げる1号艇の市橋、3号艇の片橋、そして2号艇の宇野健太は2番手らしいです。4号艇川野、6号艇川原、5号艇の古田が続いてスタート正常でした。1周2マークの旋回です。1号艇市橋、2号艇の宇野健太、6号艇の川原瀬間、おっと接触ありました。1周2マーク1点アクシデント、2点アクシデントか。レースは2周目に入ってきます。先頭は1号艇の市橋、2号艇の宇野健太に待って3番手3号艇の片橋です。その後ろが5号艇の古田、4号艇の川野立て直しています。6号艇の川原、1周2マークでアクシデントがありました。失格となっています。65周年記念サンケイスポーツ若葉賞開催5日目の攻防です。競争水面は第12レース最後の準優進出戦の開始です。
なお6号艇で出場予定でした山崎裕二は前半レースで負傷したため欠場しております。1番2番3番4番6番5番です。スタートしていきました。スタートは判定中です。スタートは判定中です。どうぞご注意ください。ファンの皆様にお知らせいたします。このカードは1号艇斉藤、2号艇今出、4号艇松浦、そして5号艇今地、4艇がフライング返還欠場です。1番、2番、4番、5番に関する投票券、発売額と同額で払い戻し、どうぞご注意ください。発売額と同額投票払い戻しとなりますのでご注意ください。このカードは1号艇斉藤、2号艇今出、4号艇松浦、5号艇今地、4艇がフライング返還欠場です。発売投票と同額での払い戻しございますのでどうぞご注意ください。また掛け式によっては不成立となる組み合わせもございますのでそちらも合わせてご注意ください。最終日第4レースを迎えました。なおこのレースに出走予定でした5号艇倉尾大輔選手は病気のため欠場いたします。1番、2番、3番、4番、5番、6番の並びです。スタートしました。一般戦第4レース、3号艇、5号艇、6号艇スタートを決めてきました。1周の1幕、1号艇岡村逃げる、2号艇の向井が刺す、3号艇小黒がまくって、6号艇振り込んでしまってアクシデント発生です。スタートは前提正常でした。先頭は1号艇岡村、2番手は3号艇小黒、3番手は4号艇の山崎、その後ろに2号艇5号艇、一緒に巻く1号艇岡村がトップで旋回してくる、続いて握ってくる3号艇、その内側アタックは4号艇の山崎、先頭は1号艇の岡村啓太、2番手ですが4号艇山崎、3番手が3号艇小黒、レースは2周目。なお1マークでは6号艇山口浩輝転覆のため失格、6番が転覆のため失格です。1番、2番、3番、4番、5番、6番です。スタートしました第6レース、4号艇と5号艇が好スタート。さあダッシュよく4番5番出てきますが、1周1マークは1号艇の池田浩輝、先にターンする4号艇と5号艇はまくり刺してきましたが、ここで5号艇アクシデント模様です。5号艇にアクシデント、後から刺した2号艇6号艇ですが、先頭は4号艇の上野慎之介。ただいまのスタートは前提正常なスタートでした。なお5号艇の吉田充ですが落水のため失格、5号艇の吉田充は落水のため失格となりました。1番、2番、3番、4番、5番、6番です。スタートしました第9レース、6番がちょっと遅れました、4番、5番が好スタートで、さあ絞って、ここはちょっと危ないシーンとなってしまいました。4号艇の安子コーチがぐっと絞った状態でまくっていき、後から5号艇の田中太一郎です。スタートは前提正常でした。スタートは前提正常です。お知らせいたします。4号艇の安子内翔、4号艇安子内翔、今一番前を走っていますが妨害のため失格です。4号艇の安子内翔は妨害のため失格、そして被害を受けました2号艇の伊佐富美は落水のため失格となりました。今日は朝からずっと上空はよく晴れていまして、そして競争水面3レースから追い風になっています。今日は3レースから追い風で 4,5 メーターほど今も吹いています。現在の気温は17度。登場しました予選特選第11レースのメンバーです。なおこのレースは3号艇の森永純選手は前半レースで負傷したため、この第11レースは欠場となっています。3対3の枠なり進入です。
1秒前スタートしていきました。トップスタートを放ったのはインコース1号艇の山室でした。そのまま先行します。1周目第1ターンマーク、最初に1号艇の山室が運んで2番3番競りながら3号艇の赤坂まくり差し1番の懐を捉えていきます。少しそれから遅れたうちの方が2号艇の川上、その内に迫るは4号艇の山本です。3番1番と並ぶ、そこに2番が接近しての1周2マーク、スタートは前提正常でした。3号艇の赤坂2マーク先取りますが、さあ1号艇山室の差し返し入っていくかどうか。わずかに直線かわす外3号艇の赤坂、一定審査で1号艇の山室、3番手は2マーク逆転あったでしょうか、4号艇の山本が先行、その後2番の川上と続いて2周目第1ターンマーク、先頭から3番1番と旋回、4番と1番が接触、これはアクシデントになりました、波乱になりました。先頭は3号艇の赤坂1人抜け出す体制、現在2番手は4号艇の山本、3番手は5号艇の桂橋、その後2番6番となっています。なお1号艇の山室は2周1マークにおいて落水のため失格、1番の山室は2周1マークにおいて落水のため失格となりました。1番2番3番4番5番6番です。スタートしました。インコース1号艇の斉藤、2コース2号艇原田、内の両者が好スタートから1周の1マーク、インからまず先手1号艇の斉藤、刺す2号艇の原田、まくり出す3号艇の大沢、内を4号艇滝沢と刺してバックスレッジ、トップ争いは刺した2号艇の原田か、その内から4号艇の滝沢、通った3号艇の大沢と4号艇2号艇3号艇1号艇横並び大混戦、スタートは正常、1周の2マーク、内から先手を取ろうとする4号艇の滝沢、そして2号艇の原田にアクシデントか。やや混戦の2マークうまくかわして先頭、現在構想は3号艇の大沢です、2番手は5号艇の小林、3番手6号艇の池田、そして1号艇の斉藤はエンスト状態でしょうか、3艇が2周の1マークの旋回です。先頭は3号艇の大沢、2番手6号艇の池田、そして3番手は5号艇の小林、スリット裏 365が通過しています。ここでお知らせいたします。2号艇原田妨害のため失格、2号艇の原田は妨害のため失格です。2周の2マーク3艇が通過、そして1号艇の斉藤復帰して2周の1マーク走っておりますが、ここでお知らせいたします。4号艇滝沢は失格、4番は失格となっています。1番2番3番4番6番5番です。スタートしていきました。スタートは判定中です。スタートは判定中です。どうぞご注意ください。ファンの皆様にお知らせいたします。このカードは1号艇斉藤、2号艇今出、4号艇松浦、そして5号艇今地、4艇がフライング変換欠場です。1番、2番、4番、5番に関する投票券、発売額と同額で払い戻し、どうぞご注意ください。発売額と同額投票払い戻しとなりますのでご注意ください。このカードは1号艇斉藤、2号艇今出、4号艇松浦、5号艇今地、4艇がフライング変換欠場です。発売投票と同額での払い戻しございますのでどうぞご注意ください。また掛け式によっては不成立となる組み合わせもございますので、そちらも合わせてご注意ください。1番、2番、3番、4番、5番、6番です。スタートしました。第9レース6番がちょっと遅れました。4番、5番が5スタートレーサー絞って、ここはちょっと危ないシュートになってしまいました。4号艇の安コーチがぐっと絞った状態でまくってき、後から5号艇の田中太一郎です。スタートは前提正常でした。スタートは前提正常です。お知らせいたします。4号艇の安コーチ賞、4号艇安コーチ賞今一番前を走っていますが妨害のため失格です。4号艇の安コーチ賞は妨害のため失格、そして被害を受けました2号艇の伊佐富は落水のため失格となりました。